お母さんの誕生日プレゼントを買いに大好きな麻布台ヒルズに参ります。ちょっと食べ物系が喜ぶから、いつも食べ物系と、あとはこうちょっと物系って言ったらいいかな、なんかこう使えるものとかをちょっと見たいなと思ってます。麻布台ヒルズにあるフカヒレそばのお店がすごい好きなんですけど、今日お休みということでおそばを食べに行きました。ハロー、次の日です。昨日は無事にお母さんの誕生日プレゼントをゲットしまして、で午後の部というか後半戦ではこちらアップルウォッチをゲットしました。こちら10かな、はい、10のちっちゃい方をね今回ゲットしたんですけど、なんでアップルウォッチをゲットしたかというと、実はちょっとランニング始めようかなと思って、苦手だし好きじゃないんですけど走るのだけど、センの弟が最近ランニングを始めてめちゃくちゃ元気そうなの。なんか肌もピッカピカだし、エネルギーもみなぎってるっていう感じで、わ、こんな感じに仕上がっていくんだったら走るのいいかもなってちょっと思ったのと、あと病院で検査をちょっと受けて走ってもいいかもですねみたいなことを先生に言われたので、わあついに来たか、私も走った方がいいタイミングということでアップルウォッチゲットしました。すごいね、いっぱい種類があって SE と迷ったんだけど、なんか心電図、不整脈とか、あとはなんか女性系の基礎体温とか排卵日とか、なんかそういうのも10の方だと見れるっていうことだったので、私は10にしました。 SE でもねそんなになんか全然こと足りるって人もいっぱいいると思うんですけど、こんな感じで、はい、すごい全然見たのになんか感動しちゃう。やっぱりじゃん、こんな感じです。40、42、46と42か40と44、どっちか忘れちゃったんだけど、ちっちゃい方です。私はストラップねすごい迷って、なんかもう走ったりするだろうからシリコンみたいなやつでもいいかなと思ったんですけど、マジックテープのやつにしました。私はちょっとこういうタイプで、なんでこれにしたかっていうと、ピタッとね自分のこう腕にくっつくのがいいなと思って、穴のタイプはやっぱちょっと多少緩み感があって、それが気になったのでマジックテープのやつにしました。これが一番取りづらいって言ってた。でこれはどっちが上なの？こうでいいの？まあ一回言ってみよう。なんか新しいアプローチは血中酸素濃度とかいろいろ本当に体のことを知れるっぽいので、そういう意味ですごいいいかなって思ってます。線は早速昨日も開けてて、線も同じやつ買ってたんですけど、こう寝てる間のこう心拍数とかいろいろもう出てきて、すごい面白いって言ってました。はい、こんな感じです。アップルウォッチちゃん、これからよくつけていろいろ自分の体のこととか、あとはランニングのこととか知りたいと思います。これつなげなきゃね、携帯に。苦手なんだよなこういうの。簡単だといいな。電源をとりあえず入れちゃえばいいのかな。電源はこれでこうやって入れるので合ってんの？この横押せばいいの？あ、違うね。あ、つきました。これなんか iPhone が最新では詳しい情報、やばい、 iPhone が新しい OS じゃないとできないっぽい。私ストレージがもうないんだよね。写真がいっぱい入りすぎてて新しい OS ダウンロードできないの。わあ、そっからか。じゃあちょっと待って、これすっごい時間かかりそうだから、これは一旦仕切り直しにしよう。Apple Watch は仕切り直しなんですけど、ニキビが珍しくできまして、おでこにすごい久しぶりに
できました。この間買ったニキビパッチ、アメリカで買ったんだけど、星のやつ可愛いなと思ってゲットしたの。これやっと使える。こんな感じで星のニキビパッチが入ってます。今日はもう作業するだけなので、これをつけてニキビもテンションを上げながら直そうっていう魂胆です。すごい取れない。ちょっと待って。できた。思ってたより星がでかい。もうちょっとちっちゃいかと思ってたんだけど。よし。なんかやっぱインフルエンザになってから調子がちょっと良くないですね。唇もめちゃくちゃ荒れるし、久しぶりにニキビもできるし、こんな感じで、はい。ニキビパッチ。いいね。ニキビってさ、やっぱできるとちょっと落ち込んだりすると思うんですけど、すごいアッパーな解決法。いいこれ。今度友達のお土産とかに買ってこよう。で、今日は作業の日ということで、こちらスケジュール帳を書いていきたいと思います。2025年の手帳はこちらです。ちょっとトープみたいなカラーにしてみた。初めて。これどこのなんだろうな、ちょっとわかんないんですけど、見つけていつも通りリンクのところ貼っておきます。毎年決まったスタイルの手帳にしてたんですよ。外側だけ変わって中身の仕組みは同じ感じにしてたんだけど、今年はちょっと手法を変えてみて、こういう感じで1週間で見れるようなやつにしてみました。で、ここにやることリストみたいなのをかけたりとか、ここに1週間のテーマだったり目標だったり、1週間かけてやりたいこと書いたりとかで、これはフリースペースなんで、好きなように書けるようになってます。もうちょっとずつ書き始めてるんですけど、結構このスタイル調子よくって、横になってるやつあるじゃないですか。月火水木、ちょっと画面でいこう。画面から見ると月火水木ってなってて、横に線が入ってて、こっちがフリースペースみたいなやつがあるんですけど、うまくこのフリースペースを私は長年使えなくって、やることリストをババって書くのもちょっと違うし、バランスも悪くなっちゃうし、横で書くのも気持ち悪いしなみたいなのがあって、いろいろ悩んだ結果、今年からこういうタイプにしてみました。前は月始めに全体が見れるカレンダーがついてるやつにしてたんですけど、今回は全体が見れるやつがまとまってるので、前の月と次の月と比べたりするのもしやすいのかなと思いつつ、ちょっと初めてだから探り探りなんですけど、今年は前もっていろいろやるっていうテーマを掲げておりまして、いつもギリギリになっちゃうんですよ。いろいろね、なんででしょうね。時間があると思ったらすぐ時間がなくなって、気づけば締め切りは明日みたいなことがすごくあって、それでそのギリギリ感のプレッシャーとかストレスみたいなので結構メンタルをすり減らしていたんですけど、今年は前もって余裕を持ってやるっていうことで、このスケジュール帳が役にすごく立ってくれる予定です。ということで早速いろいろプランニングしていきたいと思います。しゃぶしゃぶ食べに来ました。お母さんの誕生日をお祝いしに静岡に来ました。
ハロー。今日はこれからマッサージに行きます。すごい楽しみにしておりました。マッサージちょっと最近いろいろ体の検査を受けてみまして、いろんな形で体のチェックアップしたんですけど、先生からリンパの流れがちょっと良くないねっていうことを言われて、自分のそのセルフマッサージもそうだけど、ちゃんとサロンで人の手を借りてぐっと体を流してもらうこととかを定期的に取り入れるとすごい体調良くなると思いますよとおっしゃっていただいたので、今年は自分の体のメンテナンスを後回しにしないようにしたいなということで、今年1回目のマッサージでございます。でその後にヘアメイクのアンナくんと一緒にちょっと打ち合わせることがあるので、そのまま表参道でネロリハーブが引っ越したから、ネロリハーブで2人でご飯食べながらお茶しながらちょっと仕事の話をしたいと思っております。ハロー。今日はこれからステーキハウスに行きます。100年ぶりぐらいに行くと思う。ステーキ食べに。あんまり普段お肉をいっぱい食べるタイプではないんですけど、でもたまにすっごい食べたくなる時があって、でステーキもさることながら、私はサイドディッシュを頼むのがすごい好きで、蜜漬けなのでやはりポテトはマストということで、マッシュポテトかフライドポテトを選べると思うんですけど、大体あんまり普段食べないからマッシュもいいなって思うんだけど、でもやっぱりフライドポテトだよねって思いつつ、いつもフライドポテトの方に行っちゃって、であとはグリーンだと思うんですけど、野菜はやはりほうれん草かブロッコリーではないでしょうか。最近はブロッコリーがすごい好きで、センもブロッコリー好きなんでブロッコリーかなと思いながらも、であとはソースですね。ソースはお塩とわさびみたいな感じでおつな感じでいくのもいいんですけど、でもやっぱりソースが好きなので美味しそうなソースがあったら試したいなっていう、すごい楽しみです。やっほー。今日は前髪を切ります。もうずっと切りたかったんだけど、いろいろ撮影とかあってちょっと切れないなと思って、で今日はこの後ある撮影が前髪短い方が良さそうなので、この間ダイソーで買った髪の毛切るハサミで切っていきます。ずっと眉毛切るハサミで前髪切ってたから、これいい感じだといいな。こういう100円でした。これでいつも通りだいぶ前髪伸びまして、ずっと気になってたんだが、ちょっとここさ、今寝癖でピンってなってるんだけど、これ直してから切った方がいいのかな。でもちょっとめんどくさいな。よし、このサイドはキープして、こっちもここまでがサイド。ちょっと後ろしっかりまとめよう。もうどんぐらい髪切ってないんだろう。多分3ヶ月以上経ってる気がするんですけど、早紀江さんのカットがすごい上手で、全然前髪だけ短くできればずっといい感じですごい助かってます。よし、眉毛上に行きたいの。いや行き過ぎ。ちょっと待って。いける、大丈夫。おい、すごい切れるこのハサミ。めっちゃいい。でもこういうのってもしかして真ん中からいかない？でも真ん中からいった方がなんか決めやすくない？違う？気のせいそれ。あんまり幅は広くしたくないから様子見ながら切っていきます。ちなみにこの星の
ニキビパッチすっごい効いてめっちゃ良かった。可愛いだけじゃなかった。しかもサイズが大きいから大きいニキビにもねいい。よいしょ。やばい、すごい斜めじゃない？大丈夫大丈夫だよ。調整するから大丈夫だよ。ここまで切っていいのかな。ここまで切んない方がいいよね。こっち残してるからね。はい。確か右の方がこの内側の癖が強くて上がってきちゃうので、あ、左だっけな。どっちだっけ。どっちかがね癖が強くてね浮いてきちゃって短くなっちゃうから、同じ長さに切っても。だからちょっと気をつけなきゃいけないんだが、今こんぐらい。早紀江さんに YouTube で前髪切る話したら、前髪ぐらい自分で切れますっていう人が多かったって言ったら、前髪こそ美容師に切ってもらった方がいいよって言ってて、はっと思って。でもそう言われたけど、でもやっぱ美容院行ってる時間がすごい もったいないって言ったらちょっと違うけど、そんなにまめに前髪だけ切りにとか私行けないので、だから自分でやっぱり切っちゃいたい。しかも自分で切るようになったらすごい楽で、なんか味を占めて自分で最近はずっと前髪切ってますね。全部切る、後ろも切る時にはもちろん早紀江さんに前髪切ってもらってるんですけど、前髪だけ短くしたいって時はちょっと自宅ヘアサロンで。私はこの前髪の内側にすごい癖があって、そこがうねうねしてきちゃうんだよな。これアイロンとか一回して切った方がいいのかな。でも毎日アイロンするわけじゃないからね。この自然な状態で切るのがいいのでは。こんな感じ。もうちょっと、いや、やりすぎ注意。やりすぎ注意なのは分かってるんだけど、ちょっともうちょっと切りたいなっていう。髪を取ってみてどうですか。一回髪をちょっときれいにしよう。テープで一回取っちゃう。現場でラメがいっぱいついてるメイクの時とか、ラメをこうやってパーマセルとかで取るっていうのを習ってから、いつもこうやって髪はテープで取ってます。でも一旦こんな感じじゃないかな。最近は前髪を2日間に分けて切るっていうことを覚えて、やっぱ1日だと様子が、前髪がどう出てくるかわからないから、置こう。ハサミ置こう。これで一回様子見よう。明日見てまだ変だったらっていうか、なんかこう微調整したかったらしてみよう。この真ん中のうねりがどうしても今日はすごい激しくて難しい、この判断は。一回これでいこう。行ってみよう。